りがとうございます。快速横浜行きです。西山での各駅と星川横浜に止まります。次は柏台です。柏台です。お出口は左側です。
塚相模大塚です。お出口は右側です。ご利用いただきましてありがとうございます。快速横浜行きです。西山での各駅と星川、横浜に停まります。
口は左側です。三つ行です。お出口は左側です。希望が丘です。お出口は左側です。
行ってる。やばいよね。ガチハマりすぎるよ。二俣川です。お出口は右側です。快速横浜行きです。各駅停車横浜行きと泉野線湘南台行きはお乗り換えです。各駅停車横浜行きはお隣3番線から、湘南台行きは向こう側2番線に入ります。お忘れ物のないようご注意ください。この電車は鶴ヶ峰、西谷、星川、横浜に停まります。ご利用いただきましてありがとうございます。快速横浜行きです。鶴ヶ峰、西谷、星川、横浜に停まります。鶴ヶ峰です。お出口は左側です。
口は左側です。西谷を出ますと星川横浜に停まります。各駅停車横浜行きは後から3番線に参ります。羽沢横浜国大方面はお隣4番線に参ります。ご利用いただきましてありがとうございます。この先は星川横浜に停まります。星川です。お出口は左側です。星川を出ますと次は横浜です。天王町西横浜木田沼橋へおいでのお客様、後から参ります各駅停車にお乗り換えください。
した。横浜終点です。お出口は右側です。JR 線、東急線、京急線、市営地下鉄線、みなとみらい線は乗り換えです。お忘れ物のないようご注意ください。ご利用いただきましてありがとうございました。横浜終点です。横浜終点です。お忘れ物のないようお近くのドアよりお降りください。